ラオン、バジュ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 ラオン。ああ、時は今千年の呪縛は破られた。吹く風に突き上げろ自由のバジュラオン。蘇る理由さえ、正義の意味さえも、今は知らない。お前だけれど吠えろ全機全機、いつかで会うきっと胸に刺さるような祈りを込めた瞳に、そうさ全機全機、その輝きこそ愛という無限の力だ。バジュラオン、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 バジュラオン。その昔、縁の大津に命を受けし赤き御法の寄進あり、その名を善鬼。善鬼金剛の力にてこの世を跋扈せし魑魅魍魎どもを瞬く間に払い沈めたり、そして今この世に災い現れし時、無敵の鬼神善鬼は再び蘇らん。グレン、言いたいことがあるならさっさと言え。別に。向かせ、わしは嘲笑っておるのだ。己の失敗は棚に上げてんな。何？よしなさい。要はあの小賢しい鬼神を倒してしまえばいいことよ。カルマの子供たちよ、和を乱してはなりません。グレン、このグレン、今度こそ必ずや成果を上げてご覧に入れます。では。ようこそいらっしゃいました。お邪魔いたします。少々お伺いしたいことがありまして参りました。はい。私、大学で民族学を専門にしております北原と申します。おお、大学の教授で。で、どのようなご用で。はい、これは最近手に入れた古文書なのですが、鎌倉時代の初期のものです。この古文書によると、その昔源氏との戦いに敗れた平家の落ち武者数人がこの式神町まで逃げてきていたらしいのです。なるほど。ご存知の通り、当時戦いに敗れた侍たちは追っ手をかけられ命を狙われた。彼らの何人かが本当にこの辺りに逃げてきたのだとしたら、式神山しかない。そう思いまして、私はその証拠を探しているのです。縁の寿宝堂さんは古い社と聞いております。何か彼らの痕跡を示すようなものが残ってないかと思いましてお邪魔したのですが。さきばあちゃん、鎌倉時代って室町の前だっけ後だっけ。前じゃん。だから日頃歴史の勉強せえと言うとるだろうが。だって授業つまんないんだもん。あの、いかがでしょうか。残念じゃが、そのような話は初めて聞きました。そうですか。どうもお邪魔いたしました。では今日は少し式神山を散策でもしてみます。どうもお役に立てませんで。
私に呼びかけているのか。その体、しわし借りるぞ。千秋、千秋。あ、何か用？用があるから呼んどるんじゃ。早く上がってこい。あれ？妙だとは思わぬか？なぜここにあるんじゃ。何やってんだお前ら。あ、またつまみ食い。樹海、どうした。スケガニ山でグレン様が北原教授と共にお待ちだ。ヘビが喋ってる。なんということよ。お姉様、横で追う。おっ、そうであった。何もクソマンダーブだ。何かんかクソワガッカー。樹海、急げ、スケガニ山へ行くぞ。首を絞められた上に深夜の山歩きとは、年寄りにはきついな。誰かいる。ついていくしかなさそうじゃな。驚異の身を食わしてくれるんならどこへでも行くぜ。注意するんじゃ。恐ろしく邪悪な気配がする。何かが来る。なんだってんだよ。驚異の実。いずこの家中の者か、源氏の手の者か、
我ら平家の落ち武者を狩りに参ったな。これがグレンの罠だというのか。我らはまだ負けたわけではない。もらえ、腹減ったぜ。でかい。お姉様、ここはお任せください。なぜ切れぬこんなものが。宇宙の結界式術じゃ。どうじゃ、こしゃくだ。誰か交代して強すぎる。千秋、これまでの憑依の身とは様子が違う。ここはわしに任せよ。その方、まず名を名乗られよ。それがし、泉三郎影家と申す。平家一門の侍か。さよう。侍、すべてはグレンと申す邪悪な者の罠じゃ。そなたは利用され。聞く耳持たん。油断するな。あれは完全に北原教授ではない。我らは兵器を再興せねばならん。邪魔立てする者は斬る。何言ってんのよ。あんたが死んでから一体何年経ったと思ってんのよ。800年じゃ。あんがたさきばあちゃん、800年よ。あんたの敵の源氏だってとっくの昔に次の勢力に滅ぼされちゃってるのよ。なに、天気行くわよ。我と来る真の呪縛、奇獣の刃に封じろな。はい、バジュランを決心せよ。何時前期前期、ここに減臨。鬼か、鬼ごときにわしが負けると思うてか。消えれ。わしの剣を受け止めるとは。たわいもねえ。ほざいたな、鬼。今わしは脳をかけ憎き天井投資に参り、そこを抜け。そんなことは俺様には何の関係もねえことだ。所詮鬼、人の思いは分からぬか。お、また派手になりやがった。こりゃまた二段変身しおった。じゃがなぜ憑依の身のついた北原教授が落ち武者の心を持ってしもうたのじゃろう。それはおそらくあの憑依の身が。何、すでに遠い過去においてあの加減家とやらに憑依していた。しかしなぜ。うりゃー
どうした鬼、手の数が足りないようだな。ふん、前期俺ら兵器は壇の裏で源氏に敗れ国中に散った。源氏の手から逃れるためじゃ。そして我々は憑依の身を手に入れた。それさえあれば源氏を滅ぼせる。わしも仲間も皆そう思っていた。しかしそういうわけにはならなかったのじゃ。大半の者が身の餌食となっていった。そんな、わしは仲間の無念を晴らさねばならん。志半ばで倒れた殿の無念を。どうだ、これが憑依の身の恐ろしさよ。グレン現れおったな。800年の間地の底で熟成された怨念がこの身によって解き放たれているのだ。やれ。何おお昔話によって油断したな。やめよう、太刀を引け、引くのだ影に。誰？愚かな影家、そのような姿になり果ておって。おおおおおま、殺しちまうんだからよ。人間っていうのは分かんない生き物なんだよ。ああ、あれはもう生きてねえか。北原さん、北原さん、先ばあちゃん。バカ者、あやつは心配ない。お前はその年になってもまだ敵と味方の区別もつかんのか。うん、北原さん、先ばあちゃん大丈夫じゃ。影家まだいらっしゃったんですよね。影家。え？おお。てめえまだ懲りねえか。待たれよ前鬼殿。もうよい、邪悪な気配は消えておる。もうよい、すべては終わった。そなたは？拙者は高知七郎忠政。この影家と同様、平家に仕える侍でござる。あれからすでに800年もの時が流れていようとは、実はこの地へ憑依の身を封印したのはそれがしなのです。なんと。仲間が次々に憑依の身の餌食となり申した。それがしは身に取りつかれた仲間をやむを得ず切り、最後にそれがしに取りついた身を己と共にここに封じ込めたのです。その封印を私が解いてしまったのか。
申し訳ない。影家、あの世へ参ろう。源氏はもはやこの世にないようじゃ。1000年経っても何も変わっちゃいねえな。まったく。